ちょっとね、やっぱり開始前にしっかり遊んであげないと、遊べ遊べと大騒ぎが始まるので。Oh my god, I've been looking forward to you going live. Thank you.この声も癒し、あ、本当にギャン泣きされたらちょっとさみんなが心配し始めちゃうんだよね。大丈夫ってどう、ちゃんと光ってる？うん、なかなかいつもね、どこが光るのか見つけるのに時間がかかるんだよな。大丈夫そう。この位置で合ってるかしら。書き始めたらね、止まらないし。綺麗に見えてるね。うんうん、よかった。ありがとう。ご飯の箱カリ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 してます。あ、ギフトありがとう。私もやってみたいな。うんうん、やりなやりな軽いお誘い。キャティにね、これの簡単なやつ、これじゃないんだけどさ、売ってるからさ、ちょっとさ、なんかご近所さんが、なんだろう、工事かなんかされてるのか、カンカンカンとか言う音、入ってる？入ってないかな？私の耳には聞こえるんだけど。まあいいか。仕事は普通の会社員です。ウェブ担当的なお仕事です。なんでしょうね、それは。オーバー、ハローフロムフロリダ、ハローグッドイブニング、グッドアフターヌーン。なんかこのライブの時声が絶対からか、自分でもすごいウフフフって笑ってるって思うんだよね。今ちょっと同時にさ、 YouTube 用に別のカメラでも撮ってるんだけど、なんかうまくいく気がしないな。これはやっぱりにゃんこがいる、かわいいそうなんだ、にゃん太郎くんです。自分が TikTok の画面を見慣れてるせいか、普通のカメラの画面あまり綺麗に思えなくなってきた。まあ、まあ、いいカメラじゃないんだけど。猫いいなぁ。いいだろう。猫最高だよ。ずっとね、犬派というか、ちっちゃい頃から犬と飼ったりしてたんでね、犬が好きだったんですけど、裏庭でニャン太郎が生まれて。
保護してそのまま一緒に暮らしてるんですが、猫もいいね、かわいい、かわいいかわいいって言っていつも撫で回してます。猫は癒しだ本当ね。突然噛み出しましたね。ギフトありがとうございます。キングダムさんありがとう。ちょっと久々にさ、このネオンタイプをするから、ちょっと緊張している。あ、パンダありがとう。もんちゃいさん声がすごいチラチラチラ全然言ってくれていいよ大きい声で言っていいよとかどこに売ってるんですか？これ？これね、Amazon とかで、あとシーンとかでスピログラフで検索してもらったら出てきます。夜寝る前みたい。あ、いつもね、夜やってるんです。今日はお休みの日だから、ちょっと、日本では早起きライブですね。かわいいよ。あんくん。朝もしてるの。うなな久しぶりな気がする。なんかさ、このネオンショーの熱いファンの海外の方がいらっしゃったので、ちょっと海外的には夜かなっていう時間に。土日はね、ちょっと。違う時間もチャレンジしてますよ。おはよう、おたかさん。朝から今日もお元気なご様子、何よりですよ。めっちゃ重要よ、この時間。本当にみんな何してるの今。日本のみんなは一体全体今何をしている時間なんですか。朝ごはん食べてるの。
してる。寝起きベッドにゴロ最高じゃん。ありがとう。綺麗に描けてる。順調ですよ。Love your voice is very relaxing. Thank you. Good afternoon.
よく光るのがこの2つなので、これでしかやらないのでね、ちょっとどうしてもなかなか作るのがね、いつもよりちょっと考えちゃうことが多いからあんまりしないんだけど、これいいでしょとかって気合で起き上がりました。偉い、いいね。気合で起きたのね。8時45分わー、本当のこと言わないでみんなもなんかしなきゃいけない人たちなの今日は。まあ掃除ぐらいかな、いけないことはね。な、青い、あ、青く見えてるの？黒い髪なんだよ。そんなことわかってる？黒い髪にね、ブラックライト当ててるんだ。だから、ネオンショー。気が取るか、セッティングが、どうしてもこの光ってるのをしたことさ、私なりに研究に研究を重ねて研究に研究を重ねてここにたどり着いたんですよ。ここの光るペンってね、結構いろんな種類があって、どのペンを使うかかなり考えて、結局サラサがナンバーワンもうちょっとピンクのカラーもね、手に入れたいところなんです。蛍光色はそんなに実は光らなくって、オレンジとこのイエロー、グリーンに見えるかな、これがね、よく光る。あら、29.6K に増えてる？本当に？ありがとう、みんな。Thank you, Halloween。 ありがとうね。ぐらいにはもしかしたら 30K いけるかな？いけるかな？どうかな？マミさんの声聞いてたら眠くなってきたねえ。
それなりにこっちが好きですっていう人も多かったので、佐藤さん知らない？私もごめん、全然詳しくはないんだけど、昨日すごい9時ぐらいにめちゃくちゃ人集まってたよね。違う？なんかこう結構パフォーマンスがすごい上手な人見ちゃったな。あと見ちゃうのってやっぱあの夏江ココちゃんとか見ちゃうよ。めちゃくちゃお腹鳴ってるお腹がグーグー言ってますハウスピログラフや懐かしい、楽しそう。うん、楽しいよ、おすすめだよ。もうそろそろこれ書いた裏面に行こうかな。そういう意味じゃなかった？いいけど、どういうこと？やばい、スペティあ、me too I love your voice relaxing fall asleep good night ちょっとひまわりっぽくなるかな。黄色でいっぱい描いたらね、ひまわりっぽくなるかもしれん。ネオンでもオレンジで描いてた、なんでだろう。まあいいや、黄色のつもりだったんだけどちゃんと見てなかった。これはこれでいいですね。
It looks so good. Good job. Thank you. カーボンドボイス。カーボンドってさ、学校の英語では習わなかったよね。習ってた。私はあのライブをし始めて初めてカーミングって、初めて知った。She's cutting others in Japanese. なんでよ、呪ってんの。初見です、はじめまして。 Awesome, it's great. So nice, thank you. Thank you for me. ありがとうございます、世界中の皆さん。とっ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 と、ちょっと苦手なギアもやろう。なぜそんな自分に難しい課題を与えるのか。やっぱりこのギアにしかできない模様があるんですよね。杉田玄白なんだっけ、杉田玄白って、解体新書。何それ流行ってんの、若者の間でそういうの。ちょっとちゃんと教えてよ。今なんか流行ってる言葉ってあるんかな。なんかテレビではさ、知らんけどって若者がの間で流行ってますとか、確かにね、普通に関西の我々は日常的にあれを使うので、あまり流行ってあれを、あー、まあでも知らんけどって言った時に流行りの言葉使ってって思われたら困る。めっちゃお腹鳴った。ぐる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 。お腹の音って海外でなんて言うんだろう。テイクが胃が痛いだから、そう、わかんない。初見で知らんけどってよく使う。あ、本当に本当に使うんだ。本当にあの関西じゃないけど知らんけどっていうの。わー、おはようございます。おはよう。お腹空いてるんですね。私はメロンパン食べました。うん、ミッドナイトスターさん、ありがとう。ゲットセンキュー。なんかパン食べようと思ったんだけどさ、なんかそんな気分じゃないなと思って、エビせんみたいなの食べた。朝から。結構、うん、
知らんけど早速使ってる。関西じゃなくても最近知らんけど使う人多い。やっぱり本当だったんですね、テレビの情報は。ちなみに関西勢から言わせてもらうと、知らんか知らんけどっていうのもよく使いますよね。あれは、ね、もしかしたら関西圏じゃない方が聞いたらどういうことってなるのかもね。めっちゃ綺麗、下見初見です、ありがとうございます。ロミハーズ YouTube チャンネル、あ、Thank you 教えてくれたのね。うん、My YouTube チャンネル、ロミデスクライブアーカイブアップロード単語を並べるスタイル発音変な人もあって違和感しかない。あ、そうなんだ。知らんけどとか言うの難しい。違う発音にする方が難しい。Thank you for watching. ありがとうございます。ちょっとたまにはご挨拶も入れていかないとね。覚えるのかしら。意外とニャンタロウが静か。日本出身です。Me too. I'm JapaneseNow Japan morning 8am あ、no 9am じゃあ、こんばんはこんにちは、お元気ですか。 Jesus is king. It's so cool. Thank you. Thank you, gifting.てるんだ、寝てるのかと思いました。あ、別にどういうこと。タコさん大丈夫、やってたってこと。私が起きてるってこと。あ、起きてるよ寝ながらこれやってたらすごい。寝ながらピアノ弾く人 いたじゃん。ちょっと最近あんま見、私はちょっとチェックできてないけど、あんな感じで寝ながらスピログラフする人寝ろよ、眠りなさいよ。
ちゃんたろ起きてる。なんかあのお腹のお肉のとこペロペロしてる。おデブのお腹をペロペロしてる。最近ハンモックにハマってらっしゃってる。やんたろさんはハンモックでまったりしてますね。ほら、ベーナスのチェーン。こんにちは。みんなこんにちは。おはようございます。日本語の練習。Good morning is おはようございます。する日もあるんだぜ。いつもと違っていいでしょ。ただ光るところで書くのを忘れないようにしないと。私の愛が、あ、愛の発音グッド。そうなんだ。私はコメントに注目。めっちゃペンの色綺麗よ。可愛い、可愛いしだって。ありがとう。みんなそうやってちゃんと私を甘やかすのでいいですね。調子乗って書いてますよ。調子乗って書くし、調子乗って喋る。このあたり、私の可愛い可愛いチビギアを使いましょう。私も眠くなるという謎の眠いからもう終わろうかなみたいななったので、半分だけ明るくしてるんですよね。
29.9? あ、たこさんありがとう。やばいやばい。すごいすごい、気づいた。見た見た、今今おたこさんのコメント見た。どうなんだろう、今日ちょっとあの別のスマホで見たらさ、今リアルに何人か見れるんだけど、今ちょっと手元にいないんだよね。そうなんだ、そんな増えてるの今日。あー、なんだろう、まだ2万9000ちょっととか。 あれね、試写購入されちゃうからね、もしかしたらまだ2万8000台かもね。でも嬉しい、そんなに増えて。 Thank you for me、 ありがとう。あ、トマトさんありがとうございます。コロンビア、ほら、ちょっと全然コメント読んでなかった、ごめんね。ちょっと書くのに夢中だった。イタリー、ボンジョーノ、すごい、本当に今日の夜3万人達成ライブができるかもしれない。いやー、すごいね、調べた。ありがとう、 Thank you Google。 さあ、お腹も鳴り始めたのでそろそろ終わりかな。コメントなんか全然読む気がなかった。ラストワン、またハーバさん、センキュー。ということは今日の夜は普通にライブして3万超えたら、リクエスト会を入れようかな、どうしようかな。そんな迷うほどのことじゃないんだけどね。リクエスト会にするとね、もう本当にコメントが全く追えなくなるので、まあ1回ぐらいはそういうことがあってもいいか。ね、みんなのコメント見るのすごい好きなんだけどね。そうね、今日の ASMR はあのあれよ、私のお腹の音付きですね。ぐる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 言ってんじゃん。Hello, my name is Romeo。
私日本人あるよ。え？あ、33って、あ、これいいねの数じゃない？みんなありがとう、そんなにタップしてくれたの？ Thank you タップ、タップ。ありがとう。これ私がタップしたらどうなるの？あ、私がタップしても普通にハート出た。すごい、Thank you。ありがとう。大好き。ほら、Love your life。Thank you。なんだろう、ちょっとスペイン語。あー、ペンね、ペンはサラサークリップネオンカラー。これ。眩しい。Another case。何回もハードエナーでクラッカー。あ、そうなん。ちょっと私もやってみよう。クラッカー？どうやったら出る？今めちゃくちゃタップしてる。タップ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 出ないよ。自分には出せないのかな。自分でタップすな。夜3万人達成ライブいけるかな。どうかな。あ、でも 29.9 だから夜のやってる最中にちょっとリアタイする感じにしようかな。ね、その次。わかんない、ちょっと適当なこと言わんとこ。What time is it here? 9 a.m. 100回、あ、100回もタップしてくれてるの、ありがとう。クラッカー出た。あ、本当に。ちょっとみんな知ってた？100回タップしたらクラッカー出るんだってって言ってタップを誘う。でもさっきの分も追加されるかな。あ、本当だ、上になんかバロメーターみたいなの出てる。知ってた？みんなこの機能。ちょっと私もタップする。タップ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 。ん？あ、出た。本当だ、クラッカー出た。え、知ってたの？みんなねえ、よくやってた。あら、ありがとう。みんなおかげで、ちょっとここでさ、みんないろんな練習したらいいよ。ここをしたらどうなるんだろうって。もっと絵を描き始めることでござる。 No, it's finally! おしまいです。 Do you speak English? It's 1 a.m. France. Wow, midnight. Good night. See you next live.